はい、タマコです。今日は、来たるべき 5G 時代、言われてますよね。今年、いよいよね、4G から 5G、ジェネレーションがね一つ進むっていうことですけども、各方面でねまあいろいろ言われてますよね。新しい時代がね、動画の時代が到来するということですとか、商売の形が変わるということでね、まあキャッシュレスなんかもね、広く言ったらね、ネットワークを利用したね、あの経済活動っていうことがね、もっと身近になるっていう意味ではね、4G から 5G いろいろまた変わると思うんですけども、あのまあで大きく言うとね、あれですよね、やっぱ 3G から 4G になった時に何が変わったかって、実感として思い出すのがね、やっぱりガラケーからスマホへのね、世代交代ですよね。今こうやって YouTube あのやってますけどね、こんなね動画、あの今これ画質 4K ではないんですけど HD 画質、HD 画質でやってるんですけど、こんなね HD 画質なんて昔は絶対に無理でしたからね、動画でこう上げるなんていうことは。で YouTube もね、あのそれに伴って、今もう多分ほとんどスマホであの動画見てる方多いと思うんですけど、やっぱりそういうところが発展したのも 3G からね 4G、 ガラケーでね動画なんてずっと見ようと思わないですもんね、あんなちっちゃいところで。まあガラケーはねガラケーなりに僕も好きなところがあるんで、1台ねもし持てるんであれば持ちたいななんて思ってますけども、あ警察ご苦労様です。そうなんですよ、そろそろ春の交通安全週間ですね。皆さん気をつけましょうね。僕も2年前に捕まったっきりですけど、あれは やっちゃいましたからね、1回ね。はい、そう、何でしたっけ、そう 4G ね。でまあそういったこともあって iPhone 爆発的にねアップルをのし上げた iPhone ですけども、あれはだって 3G から 4G のねあの移り変わりがあったわけですから、大画面で動画をねサクサク見れるっていうような時代を見越して、スマホがねどんどんこう売れてきたといったところだと思うんですね。だから今回 4G から 5G ということでね、まあ、その容量がさらにこう1世代進むっていうことでね、まあ、今度はこういう HD 画質がさらにですね、あの 4G じゃない 4K ですよ、4K 画質ね、今この GoPro もね 4K 画質は撮れるんですけど、まあ、アップロードするのがちょっと大変なんで、あの容量食うじゃないですか。で今ねギガが減るだなんだって言って、あれもちょっとあの表現どうかと思うんですけど、ギガあの表現どうかと思いますよね。ギガが減るってなんだよみたいなね。ギガってそもそもね、あの単位、桁の単位ですからね。あのギガが減るってなんだよっていうね、まあ今独特のもう多分10年後には完全なる死語になってるんでしょうけど、テラが減るっていう形になるのかな今度は。10の3乗倍ねまた増えると思うんで、それぐらいの発展があると思うんでね、今度1テラになりますよ今度は。まあそういったね 4G から 5G に変わるってことで、 4K 画質のものがね多分今後、今 GoPro 撮れますけども、処理も大変ですし、一回これどうやってやってるかっていうと、 SD カードにね落としたものを、このGoPro の中で落としたものをですね、パソコンに、ダウンロードして、それをまあ編集かけるような形になってるんですけど、まあ、4K だと単純に4倍なんですよ、もう容量がね、動画の容量が。ちょっとねデータ量として HD 画質でも結構重いのに、まさか 4K でね、動画投稿毎回できるっていうと、そうもいかないかなと。で見てる方にとっても 4K 画質のね動画で見たら本当ギガ速攻なくなりますから、
まあ、そういったこともね、おそらくですけど 4G から 5G になることによって、もうそういうギガ制限みたいなね、容量制限みたいのが言ってたらもうどうにもならないと思うんで、なくなるんじゃないかなって言われてますよね。完全定額になって、いくら落としても変わらないよっていうような料金形態に変わっていくと思うんですけど、もうほんとデータなんてね、何倍にもなるわけですから。タマックワークス、まあ、確実に動画の需要というか、取り巻く環境はね、アップデートされると思うんですけど、まあ、そんな時にね、そうなったら絶対に YouTube 界隈また盛り上がることは必死なんですよね。動画 3G 時代はね、やっぱブログとか記事でね、画面で書いて文章を追うっていうのが流行ってましたけど、 4G になってからね、要は今や YouTube すごいじゃないですか。まあそういったことがね、 5G になった時に動画がさらにアップデートするのはもう間違いないことだと思うんですけど、ぜひね、やっぱ YouTube 皆さん噛んどいた方がいいと思うんですよね、今のうちに。多分えらいことになると思うんで、で少しでも噛んどけばね、変化した時にね、 5G になってこんなことができるようになったっていう時にね、いち早くやっぱりこうささっと動けて、なんかうまいこと、趣味だってね、そうですし、副業だってそうですしね、今のうちにちょっと噛んでおくのはね、すごくいいかなと思って、だからまあちょうど、まあ、僕なんかはね、今これバイクで動画撮ってるわけなんですけども、ぜひねちょっとバイク乗ってる方ね、モトブログなんか少しこうかじってみるとね、面白いんじゃないかなと思いますよ。この世界、動画の世界をね、投稿する配信側になるっていう経験はね、絶対無駄にならないかなと思うんでね、おすすめですね。気軽にできるんでね。まあそんなこともあって、ちょっとまあブログでもやろうかななんて思ってるんですけど、この動画ね、 YouTube デビュー何するっていうところ、一番気軽なところからね、コストをまずかけずにどんだけやれるかっていう、最大限ね、生かしてるのは DAIGO さんだと思うんですけどね。 DAIGO さんすごいっすよね。スマホ iPhone だけであれだけのこう活動ができるっていうね、まあ非常にね、すごいですよ。ノー編集であそこまで見せるっていう、まあそういうスタイルがねあると思うんですけどね。あれだっていう、もう立派だっていうか、もう名実ともに認めるね、YouTuber のね中のコンテンツの一つですけど、まあ最安値でね、ちょっとどうやってできるかななんていうのをね、中古の GoPro とかでもいいと思うんですよ。僕が一応 GoPro のね、 Hero 5 Black から使って、これが今使ってるのが7なんですけどね、とか必要最低限のものをね、なるべく安く揃えるっていうので、まあどういったものができるかなっていうのをね、ちょっと考察してみようかなって思ってるんで、ぜひそれをね、ご覧になって、動画のね、配信側デビューぜひねやってみてはどうかなと。来たるべき 5G 世代のね、5ジェネレーションのね、第5世代の世の中にねなっていくと思うんでね、まあ、やってみてはどうかなという提案でございます。はい、ということでね、YouTube ね、今からでも遅くはないっていうことでね、ちょっとご提案をさせていただきましたけども、こういうね、せっかく時代の節目、いるわけですから、何かやってみても面白いんじゃないかなと思います。はい、それではね、今回の動画はこの辺で終わりにしたいと思います。ご視聴いただきましてありがとうございました。それではまた。いやー、 5G 楽しみだな。どんなサクサク度合いになるのか。